はい、1301回始めます、2023年7月3日ですと、チャンネル登録お願いしますということで、読売新聞、最近流行ってるのかな、まだあのダイエットとかね、筋力アップなどを目的にトレーナーから個別指導を受けるっていうパーソナルトレーニングっていうのがね、流行ってるというか、それなりにねあるみたいなんですけど、そこで重傷などを負う事故が相次いでるっていうことで、読売新聞に載ってました。で、相談者の9割が女性だっていうことで、特に女性の間で、トレーニング中の事故とか怪我とかが相次いでるということですね。で、私なんかジムとか行くとね、ただひたすら、ジムなんか行かないんですけど、そもそも行かないんだけど、行った時期とかあると、ジム行ったこと、ちょくちょくあるんだけど、過去ね、過去、今なんか行ってないですよ、行ってないからもうぼよぼよ体なんだけど、黙々と走ったりね、私の場合、大体みんなそうですよ、男の人たち、黙々と歩いたり、黙々と筋トレしたりっていうのは、ね、一人でやるのがいいっていうかね、感じなんですけど、この今、トレーナーがついてるやつ、で、個別指導を受けるみたいなのあるみたいですね。私はこれあんまりやりたくないですけどね。で、筋トレ個別指導で重傷事故相次ぐと、専門知識のないトレーナーもいるということで、消費者庁、消費者安全調査委員会っていうのかな、ここが実態調査に乗り出したと、専門知識のないトレーナーもいるとして、注意を呼びかける声もあるということ、ね、例えばバーベルを持ち上げた時に腰を痛め入院して手術を受けたとかね、バーベルを持ち上げた時に腰を痛め、そんで入院して手術まで受けるんですね、すごいですね。あと筋肉の損傷で全治1ヶ月以上、筋肉の損傷で全治1ヶ月、ちょっと想像つかないけど、全治1ヶ月って言ったら重症ですよね。はい。で、全国の消費生活センターにはパーソナルトレーニング中に起きた事故がの相談が寄せられてると。で、2017年4月から2022年、去年2月までの相談件数は105件、相談者の9割は女性だったと。内訳は神経脊髄の損傷と筋肉、腱の損傷が各、21件で、骨折も7件ということで、尋常じゃないよね、神経の損傷、脊髄の損傷、筋肉、腱の損傷、4人に1人は治療に1ヶ月以上かかる重傷、一方、消費者庁が把握した去年の事故件数は50件を超え、去年ですよ。過去最高記録と、1年間で50件だからね、多いね。で、専門家、日体大の、岡田隆教授、ね、この人に聞くと、なぜ事故が相次ぐのかと聞いたら、現役ボディービルダーでもあるこの日体大の岡田隆教授、43歳は、資格不要で誰でもトレーナーを名乗れると。ありますね、資格不要の。私はね、資格あんまり、必要ないんじゃないかっていう立場なんですけどね、この何につけてですよ、何の仕事であっても資格っていうのは資格だから、今日本ね、資格だらけの世の中よりは資格撤廃した方がいいっていう立場ではあるんだけども、資格不要でこのトレーナーなんていうのは誰でも名乗れると、そんで医学や栄養学を学ばず指導するケースも多く、知識不足が怪我を招いていると。それもあるかと思うんだけども、なんて言うんだろうな、そうか、それもあるね。あと指導料などの名目でトレーナー側に支払う金額が数十万円と高額な場合は、利用者が元を取らないと。そうですね、何十万円も払ってるんだからね、指導料、トレーナー側にこの元を取らねばっていうね、ことを考えてしまって、痛みを我慢してトレーニングを続け、
症状を悪化させることもあるというと、まあ、このそうですね、こう言われると それもあると思う。なんと去年のフィットネスジムの利用者は延べ2億1000万人。いやー、やってますね皆さん、延べ2億1000万人って。この延べっていうのがね、多分1人の人で、まあね、5人とか10人とか数える場合もあるんでしょうけど、どういう数え方して2億1000万人なのか分かんないですけど、多分1人が1回ジムに行ったら、ジムとかに行ったら、トレーニングジムとかに行ったら1回ってなって、1人で例えば30回行ってる人もいるだろうしってことだと思うんですけどね、延べ2億1000万人ってことは、うん、ありましたね、何でしたっけ CM でね、うん、まあこのフィットネスクラブね、20年でほぼ倍増したと、うん、で太った著名人がスリムに激変するね、スポーツジムの CM が話題になったりね、何でしたっけあれ、こう回るやつですよね、回って、まあ忘れた、ありますねあの CM、 私ですら知ってるっていうね、うん、あと NHK 番組で使われた筋肉は裏切らないの決め台詞が流行語大賞にノミネートされたりするなど、近年は筋トレブームが続いてると。そうなんですかこれ知らないの私、NHK 番組で筋肉は裏切らない、まあでもね、確かに筋肉は裏切らないっていうのはなんとなく意味はわかるけどね、うん、まあボディビルやる人なんか言いますよね、うん、本当にね筋肉は裏切らないみたいなことね、うん、トレーニングしたらしただけやっぱ目に見えて変わるみたいなこと言いますよね、はい。で、コロナ禍でね定着した密を避ける暮らしによってパーソナルトレーニングへの注目が高まり、自己調査委員会は現状を放置すれば体に障害が残るような重大な事故が頻発しかねないと、うん、注意を喚起していると、うん、で相談では不適切な食事指導も確認され、そうですか、トレーニングジムで食事指導もやるんですか、うん、糖質を完全にカットする食事を続けたら上半身に湿疹ができたとかね、茶色のあざが残ったという20代女性、うん、あとまあいろいろですね、うん、まあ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 このね、食事療法だの何だもあるんでしょう、うん、はい。あとこのトレーナーっていう人たちね、まあ資格なんかいらないもんだから誰でもトレーナーって名乗れるんだけども、例えば元スポーツ選手で、例えば銅メダリストとか金メダリストとかね、そういう人たち いくら過去のね競技実績がいくら優れてても他人を教えるっていうのはプロの証明にはならないと、うん、強調すると、そう、過去のね自分の実績ね、過去のいろんなスポーツの実績、金メダル取ったから教えるのがうまいとは限らないってことね、うん、自分でやるのと教えるのとまた別物だから、これな仕事にも言えますよね、自分がやるのと人に教えるのは全く別、日本社会っていうのは、まあ、企業ちょっと脱線すると、どうしてもね会社とかなんとかで、まあ、営業なら営業で実績ある人がね今度管理職になってっていうのはあるんだけども、自分がね実績出すのと他の人に実績出してもらうのとは全然話違うんでね、うん、実績ある人がそのままねエスカレーター上に乗って出世していくっていうのは私はどうかと思うんだけどね、欧米なんかはもう職種職種でプロフェッショナル勉強して、人事なら人事のプロ、うん、営業なら営業のプロ、ね、企画なら企画のプロみたいな感じの道ありますけど、日本はね本当にオールラウンダーが求められるっていうかね、役所なんかでもそうですよね、ここの部署終わったらこの部署、この部署終わったらこの部署っていうか、たらい回しにしていって、だんだん主任課長とかね、いろいろ肩書がついてくるみたいなのはありますけども、まあこれも日本独特ですよ。うん、なんか過去の自分の実績がある人を教育者としてでも評価したがるみたいなね。はい。あとこのパーソナルトレーニングの解約とか返金をめぐるトラブルね、この契約トラブルも結構目立ちますよということで、これまあ、いろんなね、今、歯医者さんの、何でしたっけ、インプラントとかの、ローン契約とか、そういうのも問題になってるし、あと脱毛ね、脱毛なんか、あと美容整形とか、昔からそうですよね、いろいろ問題になってるけども、スポーツジムも前から言われますね、契約とか解約とか、うん、このスポーツジムに関しては、クーリングオフの対象の適用外みたいですね、
スポーツトレーナーやジムとの契約は通常訪問販売などを対象にして一定期間、無条件で解約できる、クーリングオフの適用外だっていうこと、ここ注意が必要ですね。うん、あとね、トレーナーつけたトレーニングジム、パーソナルトレーニングのジム、これ締め料を含むレッスン料16回分の料金として、例えばジムにね65万円支払ったっていう40代女性、65万円16回で、うん、1回5万と、まあ5万4万を超えるね。すごいね、トレーナーつけるだけで1回4万のジムって。いやー、私はほんとジムで1回500円とかね1回1000円とか、それぐらいじゃないといかないな。いや、いや、1回4万円とか、やっぱりそういうニーズあるんだね、ほんとに。わかんないけど、まあとにかくこのね、トレーナーつけての、うん、ジムね、トレーナージム、うん、パーソナルトレーニングのジムっていうのかな、これでトラブルっていうかね、怪我とか事故が相次いでるってこと、ほとんどが女性だっていうことね。これ女性の皆さん、まあ悲しいかな、このチャンネル見てくださる人たち結構年配の男性がほとんどなんですけど、もしね女性の若い人見てたら、男みたいにねバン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 やらない方がいいですよ。少しずつね、筋肉、男みたいにバンバン筋肉つかないから、女性の場合、うん、で少しずつつけてって、無理せずね、まあ、ダイエット目的でも何でもいいですけどもね、まあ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 、バーベルとかそんなに上げなくたって汗かきますから、汗かい、あと食事療法もね無理なくね、本当にやっててもらって、うん、まあ体質で太れるのはしょうがないんでね、これね、本当に遺伝的要素もかなりあるんで、まあありのままでいいと思いますよ。うん、はい、年取ってきたら必ず太りますから余計な肉ついてきてね、私もそうですけど、うん、ということで一応ね、読売新聞に載ってたんでね、相談者の9割が女性ね、あと筋トレの個別指導で重傷事故相次ぐっていうことですと、あとね、そのトレーナーね、誰でも名乗れるんでね、トレーナー選びはしっかりしてくださいよと、でトレーナーの言うことを真に受けないと、あくまでマイペースで自分の体は自分で管理っていうことですよね、怪我したから何したからっていうことでトラブルになってね、相手が悪いって言ったところで、これね、なかなかね、損害賠償とか難しいと思いますよ、これも、うん、あると思うんで、はい、とにかく自分の身は自分で守る、あとトレーナーつけるんであればね、信頼できる人、うん、あと痛いとかね、辛いとか疲れたとか、そういうのはしっかり言った方がいいですよ、相手にね、トレーナーに、うん、あくまでマイペースで、うん、ノルマなんて課せないでね、あと食事療法をね適度に、うん、やってっていうことですよ。はい、ダイエットのニーズはね、いつもあるね、特に女性の間でね、はい、あるんですけど、痩せたいとかそういうのはあるんですけども、無理しないことが一番ですよ。終わります。1301回終わりにしたいと思います。チャンネル登録、高評価、再生リストの利用お願いします。失礼します。